それでは今回は 100% 好かれる 1% の習慣について解説していきたいと思います。マナー講師松澤さんの本になってます。松澤さんは ANA の CA として12年間空を飛んで、2007年に退職するまで500万人以上のお客様のご対応をされていた方です。松澤さんが500万人のお客様から学んだ人間関係の法則の中から 1% の習慣としてやるべき8個のことについて解説していきたいと思います。人間の悩みの 80% は人間関係だ。これはカナダ出身の精神科医エリック・バーン博士が言ったことです。人間関係の悩みがなくなれば人生の 80% はうまくいくってことです。ではどうすれば人間関係がうまくいくのか。これっていうのは誰にでもできるのに 1% の人しかやらないようないい習慣を持ってるかどうかです。そしてそれを続けるかどうかです。1個ずつ解説していきたいと思います。1個目、別れ際のプラスアルファっていうのを意識してほしいです。松澤さんがある講師派遣会社の採用面接にエントリーした時です。300人を超える応募があった中で選ばれたのは松澤さんだけでした。採用の理由っていうのはスタッフの人が出したお茶を褒めたからでした。その時の面接官はこう言っていました。面接を終えた時、本日はお時間をいただきありがとうございました。こうお礼をする講師はたくさんいると。でもそれだけでは当たり前すぎて印象に一切残らないと。帰り際にお茶ごちそうさまでした、とても美味しかったです。この気遣いのプラスアルファの一言を言えたのは松澤さんだけだったようです。お茶ごちそうさまでした、このお礼っていうのは誰もが言えることなのに松澤さんしか言わなかったです。その別れ際の1秒間ラストインプレッションが面接官に小さな感動と余韻を残すことになったってことです。日本の武道に斬新という言葉があります。技を終えた後も心を切らさずに余韻を残す、こういった意味です。人間関係においても斬新が大切です。相手の印象に残る人っていうのは別れ際の1秒間ラストインプレッションを意識して、最後に相手の心を開かせる一言、斬新を付け加えているってことです。雨で足元が滑りやすいのでお気をつけてとか、今日は寒いので風邪ひかないようにしてくださいなどの相手の気持ちに寄り添ったプラスアルファの一言、これが人の気持ちを開かせるってことです。分かり際のプラスアルファ意識してほしいと思います。2個目、相手が少し得することをさりげなくできる人とできない人がいます。数年前、松澤さんが初めて秋田で研修をした時のことでした。研修頑張ってくださいねという応援メッセージをくれた人がたくさんいたようです。中でも印象に残っているのが、秋田ではきりたんぽが有名ですが、この時期でしたら鍋も美味しいですよ、ないないというお店がおすすめですと松澤さんにとって役に立つ情報を教えてくれた人がいたようです。先輩のマナー講師はこのように言っていました。人から慕われる人は周りにいい情報をプレゼントしていると。さりげない情報のプレゼントは人の心を温かくする力があります。情報のプレゼントをしっかりとすることです。相手を気遣う心の一つになります。習慣化してほしいと思います。相手が少し得することをさりげなく差し出せるようになれば、あなたもきっと同じように誰かから助けてもらえることが増えると思います。おすすめの店を教える、おすすめの本、おすすめの映画、おすすめの音楽など、できるだけいい情報を手に入れたら誰かに教えるってことをぜひやってほしいと思います。3個目、断定系は小さな約束、言葉が未来を引き寄せます。松澤さんは CA の試験に7回も落ちていました。でも当時は絶対に CA になれるという根拠のない自信を持っていました。いつも私は絶対に CA になりますと友達、先生、家族に断定していたようです。結果的に CA として働くことができました。新約聖書にはこういった言葉があります。はじめに言葉ありき、言葉は神と共にあり、言葉は神なりき、このように書かれています。断定系っていうのは実は小さな約束です。一つ一つの言葉の積み重ね、小さな約束の積み重ねが人生を分けます。断定系で言い切るのは言葉に意思を持たせることです。自分の発言に対して責任を持つってことです。だからこそ相手に信用を与えます。たとえ可能性が小さくても自信がなくても断定してみることです。断定してみることで自信がついて相手も自分も前向きになることができます。4個目、人は見かけによるもの、あなたは外見で判断されています。例えばスーツを着た男性がチャイルドシートのついた自転車に乗っていたら、あなたはこう思うと思います。
このビジネスマンは子供の面倒見がいい、こう想像すると思います。また汚れた靴を履いている人を見たら、だらしない人かもしれない、雑な仕事をする人かもしれない、こう考えると思います。僕たちっていうのはその人の服装や持ち物とその人となりを結びつけて判断することが多々あります。例えば新入社員が高級ブランドのカバンを使っていたとしましょう。上司や先輩からは仕事もできないのに生意気だ、こう思われる可能性があります。僕がここで伝えたいのは、ブランド品を持つなということではないです。靴でもカバンでもベルトでも、自分がそれを持つことによって相手はどのような感情を持つのか、相手に違和感を感じさせることかどうかを察する力を持ってほしいということです。その場に合ったもの、その相手に合ったものを身につけることが大切です。どんなに素晴らしい内面を持っていても、身だしなみで相手に違和感を与えてしまうと自分が損をしてしまうってことです。服装を決めるときには自分が何を着たいか、これを基準にするんではなくて、相手にどういう印象を与えたいか、これを基準に考えてほしいと思います。5個目、ありがとうは日本人の好きな言葉の第1位。サービス業に携わる人に、仕事をしていて一番嬉しい瞬間は何ですか、楽しい瞬間は何ですか、このようなアンケートを行ったところ、ほぼ全員がこう答えています。お客様からありがとうと言われた瞬間が一番嬉しいと。ありがとうって言葉は素晴らしい言葉です。してもらって当たり前、こう思ったら感謝の気持ちをなくしてしまいます。ありがとうを言わなくなった途端に人の縁は切れてしまいます。ありがとうと言われた瞬間こそが、自分は誰かの役に立てていると確信できる瞬間だと思います。自分も YouTube の動画アップしていて、今日もありがとうございますと、このようなコメントを毎日くれる方がいます。すごくこういった言葉っていうのは自分にとっても嬉しいものです。小さなことにもありがとうを言えるようになってほしいと思います。お茶とか水を店員さんに入れてもらって、ありがとうございます、これを言ってる方っていうのは少ないと思います。普段から意識してほしいと思います。6個目、食事の際のお金のマナー。一方通行では長続きしないっていう話をしたいと思います。松沢さんは大学生の進路相談に乗ることが多いようです。食事をしながら話を聞くときは、年上の松沢さんがお金を払います。するとある時、学生の一人がこう言ってくれました。松沢さんにはいつもご馳走になっている、だから学食でよければ今度は僕たちがおごります。この時松沢さんはとても嬉しい気持ちになったようです。返すものの大きさに価値があるわけではなくて、返したいと思う気持ちこそに価値があるんだと思います。一方通行の関係っていうのは、最後にバランスを崩してしまってうまくいかないもんです。僕たちが求めているのは小さな気持ちの恩返しで、お互い様の関係です。おごってばかりだったり、おごられてばかりっていう一方通行の関係っていうのはなかなか長続きしないです。もちろん上司と部下だったり、年上と年下、男性と女性など、お互いの立場は違うため、50対50のバランスを保つのは難しいと思います。でも90対10でもいいので、小さな気持ちの恩返しをするのは誰にでもできると思います。それプラス心からのありがとうの言葉があれば、いい関係が続くと思います。7個目、1日6万回の問いかけ。恐怖のDワードを使わないことです。アメリカで人気のオーディション番組アメリカンアイドルで、オーディションを通過できなかった参加者は審査員から自信のなさを指摘されることが非常に多いです。 AKB48 の総合プロデューサー秋元康さんは、アイドルにもビジネスにも必要なのは根拠のない自信、このように言っています。心理学では言葉の使い方がセルフイメージに大きな影響を与えると考えられています。そして僕たちっていうのは1日に6万回もの内部対話、自己対話っていうのをしています。できないという言葉ばかり使っていると、本当にできない人になってしまいます。恐怖の D ワードっていうのは絶対に使わないことです。恐怖の D ワードっていうのは、でもとか、だってとか、どうせとか、できない、このようなワードです。現状から抜け出せないと、成果を出せないと、人生を変えれないとっていうのは根拠のない不安があります。一方夢を叶える人だったり、人生を変えれる人っていうのは根拠のない自信を持っています。根拠のない不安ではなくて、根拠のない自信を持つことです。恐怖の D ワードを使わずに、やれると、できると、大丈夫と、無条件で自分を励ましてあげることが大事だと思います。8個目、三角褒めは最強の褒め言葉って話をしたいと思います。毎回数百人の生徒を集める人気講師の Y 先生っていう方がいます。著者が新人の頃、 Y 先生のアシスタントをしたことがありました。講演が始まる前に、松沢さんは先生にこのような質問をしました。先生、何かお手伝いをすることはありますか。そう聞くと、先生はこう言いました。講義が終わったら私を褒めてください。
褒めと褒めて褒めちぎってほしいんです。このように言いました。アメリカの科学の雑誌ニューロンにはこのような研究結果が掲載されています。褒められると人の脳は現金を受け取った場合と同じ部位が活性化する。科学的にも褒めの効果は裏付けられているってことです。おすすめの褒め方が第三者の声を使う三角褒めです。直接今日の講演はすごく良かったですと褒めるよりも、生徒さんが先生のお話はすごく分かりやすい、こう褒めていましたよと第三者を介して褒めた方が効果が数段アップするからです。周りの人間がそう言っていたと伝える方が信憑性が増してお世辞じゃない言葉になるからです。褒めることに照れを感じちゃう人っていると思います。そういう方こそ面と向かって褒めるんではなくて三角褒めっていうのを使ってみてください。ナイナイさんがあなたのことを褒めていましたよ、こう言うんであれば恥ずかしくもないし褒めることができると思います。それではまとめいきたいと思います。1個目、分かれ際のプラスアルファです。仕事ができない人だったり自信がない方っていうのは別れ際が情けないケースのことが多いです。別れ際の1秒間ラストインプレッションっていうのを大事にしてほしいと思います。日本の武道でも斬新という言葉があります。技を終えた後も心を切らさずに余韻を残すっていうことです。人間関係にも最後の印象っていうのはめちゃめちゃ大事だと思います。気をつけてほしいと思います。2個目、相手が少し得することをさりげなくできる人は周りにいい情報をプレゼントしています。おすすめの本だったり映画だったり音楽、お店、情報のプレゼントをしっかりとすることです。相手にこれを言ったら喜んでもらえる、少し得することをさりげなく差し出せるようになることです。続いて断定系は小さな約束です。言葉が未来を引き寄せます。新約聖書には初めに言葉ありき、言葉は神と共にあり、言葉は神なりきと書かれています。断定系っていうのは自分との小さな約束です。自分としっかりと約束をすることです。断定系で言い切るのは言葉に意思を持たせることで自分の発言に対して責任を持つことです。何かやりたいことがあったら自分はこういう風にする、こういう風になれる、断定系で発信するようにしてほしいと思います。続いて、人は見かけによるものです。あなたは外見で判断されています。どんなに素晴らしい内面とか性格を持っていても身だしなみで相手に違和感を与えてしまうと結局自分が損してしまいます。服装を決めるときには自分が何を着たいかを基準にするんではなくて、相手にどういう印象を与えたいか、これを基準に決めてほしいと思います。続いて、ありがとうは日本人の好きな言葉の第1位です。サービス業に携わる人に一番嬉しい瞬間は何ですか、どんな瞬間ですか。こういったアンケートを行ったところ、ほぼ全員がお客様からありがとうと言われた瞬間ですと答えています。ありがとうを言わなくなった途端に人の縁っていうのは切れてしまいます。お茶を入れてもらった、水を入れてもらったらありがとうございます、当たり前のようにありがとうございます、ありがとうを言えるような人間になってほしいと思います。続いて、食事の際のお金のマナー、一方通行では長続きしないです。一方通行の関係っていうのは最後にはバランスを崩してしまいます。大事なのは小さな気持ちの恩返しです。おごってくれた金額ではないです。小さな気持ちの恩返しとありがとうの言葉をしっかりと持つことです。50対50のバランスではなくて90対10でもいいんで、いい関係をより長く続けるために一方通行の関係っていうのはやめてほしいと思います。続いて、1日6万回の問いかけ、恐怖の D ワードは使わないことです。根拠のない自信を持つことです。結果を出す人っていうのは根拠のない自信を持ってます。一方結果が出ない人っていうのは根拠のない不安があります。でもだってどうせできない、恐怖の D ワードを使わずにやれる、できる、大丈夫と無条件で自分を励ましてほしいと思います。最後が三角褒めは最強の褒め言葉です。褒められると人の脳っていうのは現金を受け取った場合と同じ部位が活性化するっていう研究結果が出ています。直接褒めるのは恥ずかしい方は三角褒め、第三者の声を使うことです。周りの人間がそう言っていたと伝えた方が信憑性が増すし、お世辞じゃない言葉になります。三角褒めっていうのをぜひ使ってほしいと思います。人間の悩みは 80% は人間関係です。冒頭でそのように解説しました。人間関係の悩みが僕たちはなくなれば人生の 80% はうまくいくってことです。どうすれば人と仲良くなるのか、円滑な仕事仲間ができるのか、これっていうのは誰にでもできるのに 1% の人しかやっていないような素敵な習慣をしっかりと身につけることです。今日解説した習慣っていうのは当たり前のことが結構多いと思います。でも当たり前のことができてない方が多いです。できるところからしっかりとやってほしいと思います。この動画見ていただいて感想、気づき、コメントあればメッセージをお願いします。チャンネル登録、評価ボタンクリックいただければ励みになりますので、ぜひよろしくお願いします。
ご視聴ありがとうございました。たくさん本を出版しておりますので、ぜひ Amazon の書籍ページもご覧いただければと思います。また LINE アットではセミナー情報、無料で有料動画のプレゼントなどをしておりますので、ぜひご登録お願いします。チャンネル登録、評価ボタンのクリックをぜひお願いします。